吉田さん、自分の思い通りに生きられたらいいですよね。いや、本当にそう思います。私も思いますし、みんな思うでしょうね。なんかね、自分の思った通りに生きられないって本当悔しいと思うんですよ。時代のせいとかね、それとかまあ国の政策が悪いとか不景気だとか、頑張ろうと思ってもなかなか自分の手足がね思ったように動かないとか、精神が安定しないとか、本当悔しいと思うんですよね。だから自分の思った通りに生きればいいのにっていう風なのは、ある意味言葉としてはね簡単なんですけども、それができないから悩ましいんでしょうね。私は本当にそういう意味で言うと、自分の思った通りに何でもかんでもやってきたので、自分はできたなと思うんですよ。ラッキーだったと思います。いろんな状況が跳ねのけられたのは本当に幸運だと思います。ほとんどの場合はそうじゃないっていうのもよくわかるんですよね。 だけどもやっぱり励まさざるを得ないかなと。自分の思った通りに生きようよって結局、言うしかないですね。それは自分の思った通りにはなかなか生きられないよって言っても、何にもなんないですから、せめて私は可能性があるということと、励まし続けることと、それから私の考える限りの手段をこうして広めていくしかないのかなと思うんですよ。で、いろんな角度でね呼びかけていって、あ、もしかしたらそうかもって思っていただける瞬間がたまにあると思います。で、私がこういうふうなね呼びかけをやめたら、きっと似たようなことをする人って少ないと思うんで、本当にねやってみようかなとかね、前に出てみようかなとか、失敗を恐れないで考えてみようかなっていうふうな人はもっと減ると思うんですよ。だからひょっとしたら、もしかしたら私が言うとね、うまくいったから言えるんでしょうってことかもしれませんけども、まさにうまくいったから言えることなんですよ。でもそれを妬んでみたりとかしてもしょうがないんで、結局もう自分の人生ってのはね取り返しがつかないですから、今40歳になった人、50歳になった人、そこから落ちる限りのスタート、最善のスタートを切るしかないですよね。今までのことがあるからこれからのことにも影響するのかもしれないけども、だからといって気持ちまで支配されていたらね、それこそ誰かの思うつぼになってしまうわけですよ。誰なのか分からないですけども、自分は本来こうしたかったんだっていうことをやっぱ思い出しながら、若い頃はね、どういうふうな今みたいな年齢になったらどういうふうなことを思い描いてたのかってことを、やっぱ時に思い出して無謀ながらもチャレンジしていくことなのかなと思うんですけどね。ちょっとね、さっきね別のところでお話ししたんですけども、結局お金と、愛情っていうのかな、どっちが大事なんだってことだったんですけども、やっぱり私はね、そうは言ってもここまで言ってきたのに、愛情だと思うんですよ。愛情、要するに自分の思いですよね。自分の思いが強ければ、その途中で、それを表現する途中でお金が必要になるってことがあるんで、便宜上手段としてお金を稼ぐけども、私たちはお金を稼ぐことを目的としてるわけじゃないんですよね。遠くに旅に出かけるときに自分の足に合った靴を履くと思うんですよ。でも目的も決めずに、とりあえずいい靴を探しても、それは単なる靴のコレクターなんですよね。いわゆるノウハウコレクターなんですよ。でも逆説的ですけども、たくさんの靴をコレクトしてみて、試し履きしてみて、それからこれだったらもしかしたら目的地までたどり着けるんじゃないかなっていうふうに決まるもんだと思うんで、最初はやっぱりね、稼ぐ方法なんてこれでうまくいくなんて分かんないですから、ノウハウコレクターになるんじゃないかなと思うんですよ。で、よくね、詐欺に騙されましたとか、お金失いましたとかね、いろいろやってきたんですっていう人がいるけど、いろいろはやってないんじゃないかなと思う。それはいろいろってのはどのぐらいのいろいろなのかは一人一人違うんですよ。もしかしたら一発で成功する人もいるかもしれない。いろいろやってきたって言っても3発5発でうまくいく人がいるかもしれない。でも10回やっても、10回のいろいろでもダメだったら11回目に踏み込んでいかないと、それは自分の力量と運と、それからやってみるっていう努力のね、
その3つの、合計値だと思うんでね、素養があって努力があって運がある、この3つを掛け算して結果に結びつくと思うんで、やっぱり自分はね、他の人は10回でうまくいってるけども、自分は10回でうまくいかなくなった、それは可能性がゼロってことじゃなくて、お前は10回ではダメだと、11回以上やれってことなんだろうなと思いながら、次にトライしていってもいいんじゃないかなと思うんですよ。まあ、YouTube の量産とかを進めても、やっぱりどっかでね、疲れてくると思います。1万本以上撮った私は疲れてません。で、もともと私もね、YouTube 撮り始めた頃って余裕だったわけじゃないんですよ。今でこそこうやっていっぱい撮れますけども、当時はその1本、撮影する1本がきつかったですよね。時間的に、精神的にきついわけじゃないです。YouTube って面白いと思った。そして YouTube をやっていれば1億円にたどり着くと思ったんで、そのままやり続けて、その思いがそのまま本当に1億円にたどり着けたわけですよね。で、1億円を突破してもまだまだ稼ぎ続けてると、YouTube で、この YouTube を自分の人生の中央に置いて、 YouTube をやるためだったらぶっちゃけ何をやめてもいいと、そこまでね、発想を逆転できたところが私の勝利だったかなと思います。それこそね、よくYouTube をやりすぎて、ネットビジネスをやりすぎて、ちょっとね、仕事に支障が出てきたって言いますけど、私の場合は自分のお店とか会社がなくなったほど支障が出ました。でも人生には支障がなくなりました。だから局地戦なんですよ。なんか今までやってきたビジネスを失う、仕事を失うとかね、ネットビジネスをやりすぎて、いわゆる労働ビジネスがうまくいかなくなっちゃったと。これは局地戦で負けたってことなんですよ。でも全体的な戦略で見れば、自分の人生は勝利に結びつけたんではないかなと思いますよね。で、私の勝負はまだまだこれからですけども、局地戦では負けることがあるかもしれない。一つ一つの動作ではもしかしたら大切なものを失うかもしれませんけども、トータル自分の人生が自分の思うままに生きていられたのかっていうと、結局は自分の思うがままになってきて、途中で失ったものにはお釣りが来るぐらいの、そのぐらいのものがあったんじゃないかなと思います。吉田さんもね、会社辞めた時にはいろんなじくじたる思いがあったり、涙する思いもあったし、すごく怖い部分もあったと思いますけども、結局トータルでプラスになったというかね、良かったってことになったし、逆にその大切なものを手放したんだったら、思いを込めたところから離れるんだったら、絶対成功しないと何だったんだってことになりますよね。だからやっぱりね、後悔しないためには後悔しないような人生を自分でぶち抜いていくしかないのかなというところですね。いってらっしゃい。